Mr. Rock and Roll Y-U-Y-A Yuya。マイナスのカードばかりを引き続けているかのような男、内田裕也。彼こそデビュー前の沢田らに目をつけ、タイガースとして世に出すきっかけとなった人物である。そしてこの内田裕也も佐藤輝をかきたてる存在だった。まあガキじゃねえし、いつまでてめえの怒りとかフラストレーションを持ち続けるかっていうか。急にね、生まれて初めてビートルズ以来だもんだったから、いつもクレーションやだって裏からね、おいこの野郎てめえなんことしたんだ。やっぱ上がりますよ。上がるね。本音で。ごめんね、わざわざで。Just a singer in a rock and roll band。始まりは熱い心だった。佐藤輝が赤字覚悟で実現させたロックンロールバカ。その出演者は70年代を締めくくるにふさわしい顔ぶれ。そしてこの企画には来るべき80年代への予感と期待が込められていた。ロックンロールバカのテーマ曲「夕夜ひとり旅」、佐藤輝自らが作詞した。歌います。ああ、
力も経済観念もない向こう水な佐藤輝。ロックンロールに夢と意地をかける負けず嫌いの内田裕也。個性と感性をぶつけ合う熱い男たちの祭りだった。昨日は何時間生きていましたか。よーいスタート、すっごい波なんだと思うけど、下はカレントって潮がものすごい大西洋に向かってブワーッと引き潮だから、この夕方のあれを狙ってるわけね、この自然光で。で船に向かっていくんだけど流されちゃうしさ、もう本当にこれもの波なんだよ、まあ、見てもらうと分かると思うけど。そしたらテレソンの野郎さ、船の上から笑えとか言って怒鳴ってんだよね。笑えたってさ、顔引きつってるし、この野郎じゃあおめえやってみろバカ野郎とかなっちゃって、